ですね、平均的に言うと、3社くらいの見積もりは取って比べた方が、お客様もそれが、1社だけだとそれがいい金額というか正しい金額なのかっていうのがわからない部分があるので、やはりそこで3社さんで競わせてもらうことによって、金額の差ですとか、あとはもちろん内容も業者によって提案変わってくるので、そこで比べていただくっていうのは、それはお客様にとってはすごい大切な作業になってきます。でもちろんですね、高いからといって、間違いなくいい工事ができるとも限らないのがこの業界なので、先ほども言ったように実際接していく担当、弊社じゃ私が営業担当になるので、その人間ですとか、あとは実際にどういう施工をやっていくのかとか、あとは単純に他のお家でやった施工の写真とか、そういったのを見せてくださいっていうふうに、お客様の立場からしたらやっていった方がより安心できると思います。